新車情報2023。今回は日産の SUV エクストレイルの4代目最上級の G、E フォースモデルのご紹介です。先代から9年の時を経て2022年に満を持して日本市場にデビューしました。米国で2020年にローグとして出ていましたが、あちらはガソリンモデルで日本では E パワーのみの仕様として登場しました。可変圧縮ターボで発電し、前後のモーターで4輪を制御する最新技術を搭載しただけでなく、内装もナッパレザー仕様が用意されるなど全方位でグレードアップしたこちらの T33 エクストレイル。内外装と走りをじっくり見ていきます。フロントマスクは T32 からガラリと変わり、押しの強いデザインとなり、ジュークに似たデザインとなりました。ガンダムに出てくるズゴックっぽいです。日産車ってなんかジオン軍的なデザインが多いですね。佇まいも2代目ジュークと共通する雰囲気があります。とはいえジュークはよりスタイル重視、エクストレイルは室内空間重視のデザインです。サイドビューです。ドアや窓のラインは直線主体となりました。先代の T3 にはかなりうねっているラインでしたが、今回はタフさを感じる直線と平面の組み合わせのデザインです。タイヤは G グレードなので19インチを履いています。他のグレードは18インチです。どちらにしても巨大なタイヤです。交換時の費用が怖いですね。この19インチの銘柄は韓国ハンコックのベンタス S1 エボ 3SUV です。高級車向けのコンフォートタイヤで、ブリヂストンでいうデューラークラスです。アジアンタイヤと思いますが、欧州のメディア評価でトップを取っているなど侮れないタイヤです。リアスタイルです。こちらも先代の曲線を使ったスタイルから直線主体のカクカクしたデザインになりました。なんとなくラブ4に似た雰囲気です。で、印象はガラリと変わりましたが、リアウィンドウ両サイドの整流用の突起やバックドアのノブの位置など先代と共通する部分も多いです。斜め後ろから見てみました。こう見るとフロントとサイドビューはシンプルですが、リアのバックドアはかなり凹凸のあるデザインになっていますね。基本的にどっしりしていて良いデザインだと思います。ただちょっとこの部分がごちゃっとしている印象です。シルバーのモールとリアスポイラーの端を合わせていたら完璧だったなと思います。全体的に勢いのあるデザインで素直にかっこいいです。フロントは V モーショングリルの名残があったりしますが、今回は V の部分がブラックアウトされています。以前の絶対シルバーメッキの V 型グリル入れるデザインより自由になったなという感じです。ボンネットには大きなインシュレーターと前半分の縁にゴムが取り付けられています。静粛性に期待が持てますね。エンジンルームです。カバーのついたエンジンは新開発の3気筒可変圧縮比ターボの KR15DDT です。144馬力のパワーを誇り、この2トン近くの車を電結させずに走らせることができると思います。またエンジン真後ろに大きめの防音材が配置されており、エンジン音を絶対聞かせないぞという気合を感じます。個人的にはこのエンジンを使った小さめのスポーツクーペを出してほしいですが、まあ無理でしょうね。フロントサスペンションはストラットです。エンジンルームが大きいのと、周りにいろいろ補給類がついていてサスの張り出しと高さが目立たないです。フロントサスを下から見たところです。最低地上降雨が 185mm あり、タイヤの大きい SUV だけあって上までが高いです。コーキングはされていませんが、大きな黒のカバーがタイヤハウス内に設置されています。エンジンルーム下を見るとカバーがありましたが、なんとこちら厚い不織布です。濡れたり洗車したりする部分ですが大丈夫なのでしょうか。まあプロがちゃんと強度とか角度とか計算してあるので大丈夫でしょう、多分。リアサスはマルチリンクです。 4WD と 2WD どちらも同様の形式となっています。それぞれのアームがかなりごついです。またこちらもマットガードに当たる部分に不織布が使われています。マジと思いましたが、やっぱりちゃんと計算されているんでしょうね。角度とか。前席に乗り込みます。床の高さは感じず乗り込みしやすいです。スタートスイッチを押すとシートが自動的に前進します。オフにすると更新します。この機能で乗り降りがよりしやすくなっています。ステアリングにはチルトとテレスコピック調整が標準装備です。少し重さを感じますが調整幅が広く文句なしです。2代目前期まであったポップアップステアリングがあればなお良かったと思いますが、
車の性格が変わったのでそこまでは厳しいですね。ステアリングの基部はきちんとカバーで覆われていて上質さを感じます。ステアリングは最近の日産が使っているちょっと D 型の名残を残したタイプです。川巻ステアリングはスムースで滑らかです。私はザラザラのタイプも好きですが。で、このステアリング、ノートオーラの時も思ったのですが、6時の部分の出っ張りが大きく、ステアリングを大きく回す時に手に干渉して正直邪魔です。シート調整はパワーシートで、一番前のボタンでシートの上下リフトと座面の上下ができます。スイッチ全体を上げ下げするとシート全体が上下し、スイッチの前の部分だけを上げ下げすると座面が上下します。さらにボタン全体を前後に押し引きすると前後移動もします。シートは足が詰まって思わず声が出るほど上がります。これだけ上下すると幅広い身長のユーザーにフィットするでしょう。座面の上下調整幅も大きく、長距離運転で姿勢変更したい時など便利です。シートのリクライニングは真ん中のボタンで行います。ハンドルに顔がつくまでは傾きません。ちゃんと計算されています。今回すっかり忘れていたのですが、一番後ろの丸いスイッチで腰の部分の調整、いわゆるランバーサポート調整ができます。腰痛持ちでも安心です。というわけで妥協なくポジション調整できる前席でした。助手席もパワーシートですが、そちらはスライドとリクライニングのみです。この G グレードだとシートポジションメモリー機能がついています。フロントドアハンドルの横にスイッチがあります。セットボタンを押して1か2を押すとポジションを記録します。1と2だけを押すと記憶したポジションにシートが移動します。ついでにドアトリムの紹介です。パッと見ただけで高級感を感じるしつらいになっています。素材はトリム上部がソフトパッドで、タンカラーの部分はシート同様ナッパレザーかと思ったのですが、触った感じ合成比較だと思います。多分下の部分はハードプラです。シンプルなトリムのデザインですが、それが逆に高級感を感じさせています。ゴテゴテとしたデザインやキラキラした素材でごまかしていないところが良いです。今回のナッパレザーのシート、動画や写真の撮り方で色が変わりやすいのですが、この写真のかなり明るい茶色が一番実物に近いです。座り心地は良く、シートも大柄でリラックスできます。また表皮にパンチング加工がされているので夏でも蒸れることがなさそうで安心です。ただ個人的にはクッションの前に革の厚みと弾力を感じる革シートよりもクッションを直接感じるファブリックシートの方が好きですね。ペダルは安定の吊り下げ式です。また左足フットレストもついています。右下のスイッチ数は一時期のものよりシンプルになっています。左上からヘッドアップディスプレイのオンオフ、プロパイロット時のハンドル支援オンオフ、まだここについとるんかいのトリップのリセット、トランクの自動オープン、100V 電源オン、メーターの明るさ調整です。で、ノートオーラと共通するメーターです。まずドライブコンピューター表示と燃費履歴です。続いてエネルギーモニター、ナビ連動画面、オーディオ連動画面となっています。プロパイロットや安全装備の稼働状況確認や標識の表示画面が見られます。設定画面では各機能の変更、調整ができます。スイッチの代わりにここでいろいろな操作をするようになりました。よく使うのはヘッドアップディスプレイ設定だと思います。っていうかその前に G グレードにはヘッドアップディスプレイがついています。最初このへこみが何か分からず小物入れかと思いました。シートの高さや位置を変えると見え方が変わるので、ここから明るさや位置、傾きを調整して見やすいところに持ってきます。こんな感じでいろいろと細かいところまでカスタマイズできます。パソコンかスマホかといった雰囲気です。このインターフェースは操作しやすく、他車種とも共通なので別の車から乗り換えてもすんなり対応できます。日産のインフォテイメントシステムの作り込みは進んでいるなという印象です。インパネ全体です。こちらもドアトリム同様、シンプルな造形にタンカラーの組み合わせが高級感ありです。一時期方向性がよくわからない時がありましたが、最近の日産車の内装はプラス混乱などやっていた時のようなおしゃれなものになってきていると感じますね。助手席のインパネは意味もなくふにふに押したくなる柔らかさで、ダッシュボード部分も全面ソフトパッドでこちらも弾力があり押してしまいます。良い質感です。また
助手席のインパネ下に炭焼き調、木目調のパネルがあります。これ木目部分がザラザラしていそうですが、触るとツルツルしていてなんとも不思議な感触です。クリアーで覆って研ぎ出ししているのかなという質感のパネルになっています。ではインパネの操作性を見ていきます。スタートスイッチはもうちょっと手前でも良かったかなと思います。アラウンドビューモニターですが、プロパイロットパーキングがついているためか、エクストレイルだからか画質は非常に良いです。カメラごとの仕切りもなく滑らかに合成された画面になっています。これは羨ましいポイントです。エアコンは左右独立式で幅広ですが、縦方向にコンパクトに収まっています。表面はピアノブラックですが、レーズや桜などのタッチパネル式と違い、スタンダードなボタン式となっています。ダイヤルで温度変更、ボタンで風量や風の向きを変更できます。ステアリングヒーターのボタンやリアシートのエアコン温度変更ボタンまであります。全席左右ともにシートヒーターがついており、強さは3段階で変えられるようになっています。シートのベンチレーションがない以外はほぼ完璧な装備です。マッサージ機能、それはもっと上の価格帯の車に求めましょう。エアコン下にはアクセサリーソケットがあります。その横には USB Type-C と A のコネクターがついています。さらにその下には対応スマホを非接触充電できるポケットがあります。ここの底にはゴムが貼られていて滑り止めにもなっています。シフトの前には E ペダル、EV モード、プロパイロットパーキングのスイッチが並んでいます。シフトは桜の金つばシフトを長くした水羊羹シフトです。前に押すとリバース、後ろに引くとドライブやブレーキモードと操作はシンプルで分かりやすいです。オートブレーキホールド状態で P ボタンを押すとパーキングがかかります。駐車場での出し入れ時などではホールドされない場合があるので、その際は下のスイッチを引いて手動でパーキングをかけられます。さらにその下には記憶式のオートブレーキホールドボタンがついています。 4WD はダイヤルがついていて、中央のオートモードから右が回生ブレーキが強く効くエコモード、スポーツモード、左がスノーモード、オフロードモードです。中央のボタンを押すと坂道を極低速で下るヒルディセントコントロールモードになります。このダイヤル、ストッパーなく延々とぐるぐる回り、意味もなく回すのが楽しいです。ドリンクホルダーは縦に2つついています。こちら横面と底面にラバーがきちんと貼ってあり、さすがの作りだ、ペットボトルを置いた時の安定感が違いますよという感じです。センターコンソールは3代目ノートと同様にブリッジ状になっていて、下はオープントレイになっています。このスペースはかなり大きく、ペットボトルを置くのは余裕ですが1本だと転がります。ボックスティッシュやエコバッグなどを置いておくのが良さそうです。中央には観音開き式のアームレストがついています。深い部分にペットボトル、浅い部分にスマホを挿してみましたが、スマホが大きめなので閉まらなくなってしまいました。5インチサイズのスマホだと問題なく入ると思います。アームレストの素材は程よい弾力感があり快適です。幅も広いので運転席、助手席の乗員両方でシェアすることができます。助手席側にはドアのドリンクホルダーとダンパーが効いてゆっくり開くグローブボックスがあります。この辺りは卒がないです。バックミラーはデジタルミラーで大きなサイズで見やすいです。カメラはリアウィンドウ内側についていそうです。で、こちら今回の内装の目玉、大きなサンルーフがついています。ガラスルーフが開閉する優れものです。頭を出すこともできます。走行中はやらないでください。開閉幅についてはスイッチで微調整でき、全開すると上から脱出することができそうで、ゾンビに車を囲まれた時も安心です。ルーフが閉まりきる寸前に上にポップアップして密着させる動きが非常に良いですね。で、ちゃんと普通のルーフもついていて、閉じると太陽に頭をじりじり焼かれることはありません。フルオープンすると後席からは絶景です。もともと窓が大きめで明るい室内がさらに明るくなり、綺麗な空を見ることができます。これくらい大きいサンルーフはいいですね。サンバイザーやマップランプ関係はこんな感じです。化粧ランプがついていたり、隙のない作り込みですね。後席に乗り込みます。前席同様、意外と床が低くて乗り込みやすいです。シートバックと座面の長さ、
クッションの感触は文句なしです。足元スペースも広く、シート下に足も入るのですが、あとちょっとだけ広いと最高でした。フィットや E12 ノートくらいの後席の広さを持つ SUV となると、ホンダのベゼルになるんでしょうかね。後席中央はセンタートンネルの出っ張りを避けて足を置くとしっかり座れます。室内幅があるおかげで3人並んでの移動もなんとかなりそうです。ただアームレストが使えなくなり、後席エアコンを足でブロックすることになってしまいます。アームレストはヘッドレストごと倒れます。さらに後ろに仕切りの板がなく、荷室が丸見えです。スノーボードや長物を積むときには便利なのですが、ちょっと大胆で驚きました。アームレストはちょうどいいところでストップしてくれて、座面までだらんと垂れることはありません。これは良いですね。アームレストにはドリンクホルダー2個とスマホ立てがついています。肘をかけるクッションスペースも確保されていて快適ですが、スマホ立てをなくしてクッション部分の幅をもう少し広げてもよかったのではとちょっと思いました。センターコンソールには温度調整機能付き後席シートヒーターとエアコンの吹き出し口と温度調整ボタン、そして USB タイプ AC のコネクターがついています。高級車といって差し支えない装備ですね。またシートバックポケットも助手席裏についています。さらにミニバンなどでは定番のリアサンシェードがこちらにもついていて、至れり尽くせりです。リアドアトリムは前席同様、シンプルなデザインと質感のある素材の組み合わせで高級感があります。ただしドアトリムの上部が前席と違ってハードプラになっています。他がしっかり作り込んであるので、この点を変えてあるのが残念です。で、こちらレザーシートなのですが、早速汚れがついていました。消しゴムを使えば消えるとは思いますが、もともとが綺麗なので、この辺り気になる人は気になると思います。荷室を見てみましょう。 BMW1 シリーズや BZ4X と同様の電動バックドアです。買い物かごが小さく見えるくらい広い荷室です。荷室の内側は布張りになっていて上質です。 T31 型のような汚れ物をガンガン置けるハードプラの内装から随分変わりました。ハイブリッド車ですが、床下にはパンク修理キットと洗車道具やウェスなどを置けるサイズの収納スペースがあります。奥の発泡スチロール右側に肉抜き穴的なものがあります。こちらもっと大きくくり抜けば三角表示板などの収納スペースになったのではと思ってしまいます。その下の収納スペースはかなり無理やり作り出した感じです。この辺りはウィングロードなどで感じた収納スペース確保への執念を感じて好きです。フロアボードを開くと裏に防音材が貼られています。さくらのグローブボックスの裏側などにも同様の素材のものが貼ってあります。床下には左上から三角表示板が置けそうなスペース、騒音を打ち消すアクティブノイズコントロール用のウーファー、そして 12V のバッテリーがついています。この周辺も不織布で覆われており、遮音性に期待が持てます。その他荷室の四隅にはフックがついています。まず左右のタイヤハウスの後ろに1つずつ、シートの付け根に左右1つずつ、計4つです。荷物の固定に役立ちます。またアクセサリーソケットとトヨタ車によくついている 100V1500W のコンセントがこちらにもつきました。隣にはアースがついています。リアシートは4対2対4分割になっています。後席でも紹介しましたが、アームレストだけ倒すことが可能です。右側はシート単独で倒れます。左側はシートとアームレストが一緒に倒れます。倒すとフラットで広い空間ができます。マットなどを敷くことで車中泊もできそうな広さですね。リアシートは数段階リクライニングします。角度的に乗員の快適さというより荷室の四角さの調整用という感じです。左側のシートはアームレストがセットになっているので持ち上げるのに力がいります。荷室はもともと十分広いですが、簡単な操作でさらに大きくフラットな荷室を作り出すことができ、使い勝手は非常に良いです。普通の用途で困ることはないと思います。スモール、ロービーム、ハイビーム、フォグランプ、ウィンカー、ハザード、
スモール、リアフォグ、ブレーキ、ウィンカー、ハザード、バックランプ、一般道です。この車めちゃくちゃ静かです。モーター走行時もそうですが、発電でエンジンかかってもほぼ気にならないレベルです。それでいてパワーはしっかり出ていて快適です。橋の上のような荒れた路面の上ではさすがに音がしますが、他の車よりかなり遠くから聞こえるレベルです。で、乗り心地なのですが、柔らかだけど硬いという乗り心地です。どういうことかと言いますと、まず路面の凸凹をストロークの長い足でボヨーンと拾います。その後、最後の方で足の動きをガッと止める部分があるのです。そのため、アスファルトが継ぎはぎだったり、トラックが通ってへこんでいるような道だと、体が上下にゆっさゆさ揺られてしまいます。BZ4X のように左右に揺られる感じではないのでまだいいのですが、ちょっと気になる足回りです。ただ、未舗装路のような荒れた道だとこの足回り、非常に安定感が出てきます。道が荒れれば荒れるほど安定感のある頼もしい乗り心地になります。未舗装路が多い国だとこの足回りで良いかなと思いますが、そういう道の少ない日本だと足の最初の動きをもっと硬くしても良いのではと思いました。重箱の隅ですが、森の中だとナビのこの下の部分がちらちらと光を反射して気になります。狭い道です。幅が1840ミリあるので、離合にはかなり気を使います。ミラーの出っ張りが小さめだったり、ソナーやサイドカメラがあるので安心感はありますが、やはり軽自動車や5ナンバーのようにスイスイ走るというわけにはいかないですね。パワステは最近の日産車らしく滑らかなフィールです。ただタイヤが大きいせいか、切り込んでいくと重さを感じます。大きく切り込むとやや力が必要になりますが、悪い感触ではありません。山坂道です。下りからスタートします。下りだとモーター走行だけでスーッと走ります。カーブに入ります。ステアリングを切り込んでいくと思った以上にカーブ内側に曲がっていきます。最初のカーブではステアリングを少し戻しました。普通の車の感覚でカーブに入っていくとオーバーステアになります。2トン近い車と思えないシャープな動きです。これが E フォースの効果でしょうか。上りです。アクセル踏んでエンジンが回っていますが、非常に静かです。立ち上がりでぐっと踏み込むとさすがにエンジン音がしますが、かなり遠くでうなっている程度の音量です。さらにこれだけ曲がるのにほとんどロールせず、不思議な感覚です。ハンドリングは下り同様シャープです。またトルクがあるのでスイスイと山道を走ることができます。この車、大体のカーブは軽めにハンドルを切るだけでラインをトレースしてくれて、ストレスなく非常に楽です。他の車と曲がり方のレベルが違います。60から120キロ加速は静かで速いです。加速する際のエンジン音は目立たず、半分 EV という雰囲気の加速です。テスラモデル3デュアルモーターのような爆発的な加速ではないですが、 BZ4X と同等くらいの加速に感じます。上の伸びも似たような感じです。120キロ巡航するとほぼ風切り音だけです。
E パワー車だと充電のために定期的にエンジンが回りますが、 VC ターボで発電力が高いのか、そのスパンが長くかつ静かになっています。直進安定性も高いです。ほぼハンドル修正なしに走ってくれます。サクラやルークスでプロパイロットをオンにしている時などに、たまに横に流れてハンドル修正を入れることがあるのですが、こちらは握っているだけで良いです。100キロ巡航中です。120キロ時と同様、非常に安定しています。いやー、この車巡航が楽です。 BMW の1シリーズの地面にビシッと張り付く感じとはまた違った、背が高いのにどっしり走る謎の安定性があります。ただし一般道同様、足の最初の動きが柔らかいため、常に前後にふわふわとした動きをします。苦手な人は苦手かもしれません。購入検討している方は一度高速で試乗した方が良いと思います。今回ノーマルモードで特に燃費を気にせず121キロ走って、燃費は 13.8 キロリッターでした。15キロリッター以上いってくれると拍手でした。で、今回のエクストレイルの5段階評価ですが、こちら点数はどうなるかと言いますと、4点、良質です。ハイブリッドで 4WD、 それに高品質な内装、これを組み合わせてオプション入れて乗り出し、総額500万円前後というのはお買い得だと思います。初代や2代目のアウトドアやスポーツでバリバリ使い倒す道具感はなくなりましたが、4人くらいで旅行、レジャーでワイワイと楽しく快適に移動するには最適な車の一つだと思います。特にパワートレインの洗練度が高いことと、オフロードでしっくりくる足回りはどの季節であろうとどこにでも行ける能力があるということを感じます。ただオンロードメインの日本だともう少し硬い足にしてほしかったということで4点とさせていただきました。ここについては個人の好みがあるのと、18インチタイヤモデルだと乗り心地が違う可能性があるので、検討されている方は一度試乗されることをお勧めします。以上、今回は T33 エクストレイルのレビューをお送りしました。面白かったらチャンネル登録、高評価、コメントいただけると嬉しいです。では次の乗り物でお会いしましょう。さようなら。